お疲れ様です。お疲れ様です。知ってる人は多分知ってると思います。初期の段階から多分見てる人は。いないんだよ。いや、何本か出てますもんね。出てますね。出てます。3本、4本ぐらい。結構出てたと思う、最初の頃も。誰も見てない時でしょ。まだでも登録者数は少なかったかもしれない。本当の初期段階ですもんね。1年前。1万人行ってない時じゃない。そんな時でも本当初期ですよね。2年前ぐらいですもんね、 YouTube がやり始めたのが、うん、私の直属のじゅ直属の上司と言っても過言ではない方です。うちからしたらね、入った当初からいる。そうだね、本社で一緒。そう、本社で一番最初。私も直属の今振りじゃなくって、振りでしょ、真剣に見せてた。振りだ、やっぱ言っちゃった。言えんね。直属の上司だった。本当にそうだよね。そうそう、だからめちゃくちゃ古いお方です。そう、古いお方です。若いけどね、見た目めちゃくちゃ若いのに、めちゃくちゃ古いお方。アンティークの人です。そうなんです。名前出していいですか？ダメです。ダメです。木村さんです。聞いてるけど聞こえんかった。井村さんです。今日はなぜこのようなスタイルになっているかと言いますと、1年前ぐらいに失踪したんですよね。失踪、あ、行方不明なの。行方不明っていうのはちょっと冗談で、一旦、そう、私がちょうど産休入ってる時だね。あ、そうなんですか。そう、そのタイミング産休中だったんですけど、戻ってきたらいなかった。悲しいこと。本当にそんな感じで。だから一旦1年前ぐらいに退社して、今また戻ってきてもらえるということで、もらえるって感じですよ。本当に。いや、私たちとしては助かりますよね。ガセネタでしょ。ガセネタじゃない仕込みです。やめてよ。視聴者こんな、みんなこんがらがっちゃうから。それに呼ばれない。ややこしくなる。やらしいよね。なんでネタ合わせして。そんなことはしないです。整理して。社長がいないですよね。結構リアリティだからね。本当になんか行き当たりばったりで、ちょっと質問攻めをしていこうかなと思って、はい、本当になんかこの1年ぐらい違うところで働いたんですよね。違うところで働いて、まあ、仕事してました。仕事は1年に10日ぐらい。1年ぐらい。やばい、ニートやばい。それ世界一周旅行。それぐらいがいい。そうね、その格好の1年も含めて、まあ私もだから産休中に辞めちゃってるから、辞めた理由もわかんないし、戻ってくる理由もわかんないし、なんかバタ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 みたいな、本当に風のように消えて風のように戻ってきましたよね。っていう感じなので、それをちょっと聞いていこうかな。根掘り葉掘り。そう、根掘り葉掘り。最後までお付き合いくださいませ。よろしくお願いします。お願いします。まずじゃあ何からいきますか。何？担当、もうあれだよね、もう一発目。なんで辞めたかだよね。なんで辞めた？なんで辞めたか。だって、井村さんって社長ともう何年の仲ですか。井村さんが10代の時ですよね。いくつで出会ったんですか。そう、19歳。19で。でそのこうヌーガー道場立ち上げからか。そうですよね。立ち上げる前か。立ち上げる前にその飛び返しやってる時から。14、15年の中。14年。14年の中。ずーっとその10代から一緒にやってきて、うん、なんで急に辞めるってなったんですか。その14年やってきて、14年間ずーっとセクハラ受け取った。それは間違ってない。リアルなの。私もです。みんな手やる。みんなの手やる。被害者の会全員や。パワハラじゃないから。パワハラだろ。セクハラ受け取った。いや、意味ない。面白くない。セクハラだった。パワハラじゃなくて、セクハラ。井村さんにセクハラしとったの。それは知る由もないとこでした。びっくりだわ。びっくり。まあ、実際辞めた理由。なんだろうな、まあ嫌になった。シンプル。まあでもそれが本当のところ。シンプルにも嫌になった。それは仕事内容的にってことです。仕事内容、まあ内容は別にそんな嫌になったわけじゃないけど、なんかもういいやって切れちゃった。自分の中で。私、引き止めたもん。
あ、辞めるってなった時に、ひとこちゃんは産経ハルトって私も、うんうん、まあ、店舗違ったけど、緑を追って本社を追って違ったけど、うん、なんか予感、まずなんか予兆があって、予兆いなくなっちゃうかもしれない予兆予兆があって、うん、で、えと思ってたら、なんか予兆あった、元気ないなみたいな。あ、で、でそしたらなんか社長が師匠の話聞いたとか言って、うん、何みたいな。で、えと思って、ですぐそこ井村さんに電話したらな、え、もしかして、もしかしますかみたいな、うん、いや、うわ、そのうちわかるわみたいなことに匂わせてきて、そしたらまあ数日後にもう辞めることになってるフラグが立って、でもまあ結果引き止められなかったんだよね。あ、そういうその、うん、ここの話もした、全然知らないです、うん、辞めたっていう事後報告です。でも繋がってるじゃん、辞めても、いや、辞め、産休中もさ、みんなと、あ、そうそう、繋がってるから。辞め中も入ってこなかったの？辞めた後に入ってきました。あ、後だね。あ、そういや辞めたよみたいな、えみたいないや、でも早かった、早かったよ。そのフラグ立ってから辞めるまではもう一瞬だった、うん、で約1年半ぐらい1年半ぐらい、ね、5月ぐらいからもう来てなかったのか。あ、不登校になっちゃったね。不登校ね。ちょっとグレちゃった。え、その…グレちゃった。不登校であった1年5ヶ月の期間は、で、自分一人でやってる。だから個人事業。あ、そういうことですか。どっかに勤めたとかじゃなくて。それで、え、ちなみにその個人…勤める気なかった。あー、最初から自分でもやってみたいなっていうのは昔からあったけど。あー、そうなんだ。子供とその…トビ解散した時に、はい、でその時はもう独立する気満々だったんだよね。あ、そうなんだ。そうそうそう、え、初めて聞いた、井村さんに独立願望あったなんて。 その時に、そうやるって、この展開道場やるって言った時に、まあ、声かけてくれて、うんうん、で、まあ、そこからずっと14年、去年の6月か、うん、その14年ぐらいずっとその一緒にいたわけじゃないですか、うん、でも嫌になってスパンってなって、その1年5ヶ月ぐらい他で前個人事業の人やってして、通してやってみて、うん、なんか気持ち的になんか変わったんですか。そう、どういうこと。そう、戻ってこようって思う気持ち。いや、戻ってくる気なかった俺は、ほんとに全然全く。だって社長に1回か2回ぐらい断った。あ、そうなんだ。私も一緒最初断ってた、戻らんすよって言って。あ、断っただよ。でも、戻されるんだよね。ちなみに、おちゃこさんは辞めた理由は何だったの。え、こんなに死ぬ気で働く必要ないって思った。この会社にいてね。いていいか。もう本当に、めっちゃ残業してたし、現場管理も営業も全部やってたから。当時大変だったもんな。今みたいに現場管理なかったもん。8時、9時、それこそ私、井村さん直属の上司で9時とか余裕だったし、で毎日教えてもらって怒られて泣いてた。めっちゃ泣いてた。それは嫌で辞めた。でもそれ、いや、怒られたことは、ってたことは。お客さんに怒られて泣いたんでしょ。両方ありますよ。それは大事だから。いい人ぶろうとしてる。いや、でも本当に怒られてとかは間違いない。戻ってきたね。いや、もうシンプルにもう休みとか全然取れなかったし、この状態で無理だなと思って、うん、それがきっかけなんだ。やめた、シンプルに。じゃあ次お二人にお尋ねします。はい、二人に変わっちゃったあれが。でも同じじゃん。、うん、状況としては同じだと思うんですけど、じゃあでも戻る気なかった、うん、井村さんもなかったじゃないですか。じゃあやっぱ戻ってこようって思ったきっかけは、シンプルに言ったら人ですかね。やっぱ私は本当井村さんに怒られとったけど、自分の仕事を差し置いて毎日8時9時までこれ一件一件お客さんの内容聞いて、一個一個こうなんかごちゃごちゃになっても整理してもらって、それが当たり前じゃないんだなって分かった。うん、あ、他のところに出てってこと。そうそうそう、あ、そうなんだ。それが一番他で勤めた時にそれを感じたってこと。やっぱなかなかないことだなと思ったのと、まあ、あとは営業と現場管理分けるよってなって、そしたらやっぱ、うん、そのお客さんに集中できるなっていうのは負担が自分に対して言っとったもんね。そう、両方やってると営業と管理別の会社がいいって言っとったもんね。そう言っとったかもしれない。もう嫌だって言っとったもんね。やっぱ契約が上がれば上がるほど、どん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 やっぱその分またさらに現場管理も自分でやんないといけないから、なんかお客さんがやっぱ全然大事にできなくなってっちゃうのがあったから。え、井村さんは、うん、そのじゃあ社長に 2,3 回その断ってたゆえに、やっぱ戻ってきてくれるってなった最後の決め手、うん、決め手はね、
まあなんだろうな、まあ、ずっと断っとって戻る気もなかったけど、うんうん、社長と電話しとって、まあ、ずっと俺もそのはい、いつ戻ってくるのみたいな話をずっとされるわけ、はい、戻る前提戻る前提のトークをされるわけ俺も軽くあしらってたんだけど、はい、まあ、ポロッと頼むわみたいな、頼むよ戻ってきてくれって言って、うんうんうん、いうのを言われて、まあ、そこからちょっとまあ真剣に考えるようになったかな。もうやっぱそこは案外必要とされてんだと思って。情ですかね、うん、分からん。もうやっぱ社長とその井村さんとの絆じゃないけど、絆だね、まあうん、まあでも別に、まあ、ぶっちゃけ別におらがおら、うん、おらんくてもさ、俺が別に回るわけじゃん、まあ、回ってるか回ってないかで言われたら回ってはいると思いますけど、うん、必要だったんですよ、うん、社長にとって、そうそうそう、まあ、会社にとって、そうまあ私まあその悔いはあったよね、でも辞めた時は。あ、そうなんですか。まああったね。でももう昔はなんか俺がいなかったら回らんくなるような会社とかさ、言っとったことない、昔言ってなかったっけ。あんま井村さん言ったこと覚えてない、まあ、俺だけじゃない、海行かれないよまあそういう、まあ、男で仕事頑張っとる人って結構そういう風に思う人多いんじゃないかなと思うけど、うんうんうん、まあそういう風で、ね、俺も古いじゃん、うんうん、で古いからっていう面もあるじゃん、やっぱ。うん、そうですね、そうそうそう、まあそこに対してやっぱ結果を求められるし、うん、まあそういった部分ではそんなに大きいかっていうと、その悔いが、うんうん、大きくはないけど、悔いか、悔いはなかったですけど、やりきったと思ってやめて、うん、でもやりきった感俺なかったもんな、そこはちょっと違うかもですね。逆にもう完成式、なんだろう、終わりがない、もう会社を作っていく立場と、うんうん、まあ、一営業でただ一人前になりたいっていうレベルの、もうレベル感が違うけど、私の中では一番営業として一人前になった、やりきったってやめてって井村さんは終わりのない戦いに入っとったから、ね、井村さんはあの時何部長、なんマネージャー、何でした、なんか一応部長だったね、部長ですよね、うん、もう本当の社長の右腕っていう感じで動いてましたよね、一緒に、まあ、右腕かどうかわからない、右腕にも慣れてなかったな多分。あ、まあ井村さんから社長からしたら小指にも慣れてないって言われるよ多分、うん、まあでも私たちから下から見てるとやっぱ井村さんは社長の、まあ、右腕なんだろうなって、まあ分かるよね、なんとなく、そのそうです、ね、うん、分かるのもあるし、そんだけあれば、え、じゃあ質問の内容変えていいですか、うん、14年、4、5年社長と一緒にやってきて、社長とガチでぶつかったことないんですか。ぶつかったことないね、別に。へえ、言い返さないですよね多分井村さんは。いや、あのね、え、だって向かってくることないんですか。あるよ。ありますよ、だってまだ19とかだよ、その初一番最初の頃なんて10代じゃん。今30代とかになって、その上司っていうか社長とかとなんかあーってなってもうってこらえたとしても、10代20代前半ってやっぱカッてなったら、あのね、その時はね多分ね、カッとなるっていうか、自分の考えよりその多分社長の考えが正しいみたいな、あ、多分考えになっとったなと思う、多分俺は、うんうんうん、でとにかくもうやるしかないじゃん。そうですよね、まあ、もう基礎も何もない状態から作っとるわけだからさ、うんうんうん、この会社を、だから何が正しいかもわからんし、ぶつかったことはないけど、意見はもう言っとったよ、でも俺は、うん、そのイメージはあります、結構なんか自分、そうそう、あとはまあその飯行ったりとか、うん、結構ちょこちょこ言っとったじゃん。そうですね、そうそう、2人の時は俺結構自分の思ったことは言っとるね、こう思いますとか、そういうところじゃないですか、社長が必要としてる、まあ、そういうところ上手だよね、でも、と思う。だからまあこうやってみんな、ね、ついてくるんじゃないかなと思うけど、うんうんうん、え、そっか、そうやって考えたらすごい。え、で、戻ってきて今田さんはどこをやる、わからん、社長のお手伝いじゃねえか、社長のお手伝いになるんですか。社長のお手伝い、やっぱ右腕。いや、そうそれ冗談だけど、わからん、何やるかわかんない。え、最初とりあえず本社現場管理パンパンなんで助けてください、ガチで。いや、それここにおるやん、スペシャリストね。スペシャリストじゃないんですよ、全然溢れとるで、コミ力満載の、コミ力高い、コミ力が鬼だけど、はい、コミ力だけしかない、コミ力ある、コミ力ないだからさ、あるし、いや、ないあ、でも井村さん人見知りでしたっけ。俺人見知り、喋り、なんか仲良く喋るようになるまではなんか確かに喋りかけるのオーラで撮った気がする。この人喋りかけるみたいな。そんな出てないっしょ。え、喋りかけにくい。出てますか。私も出てますか。その圧が怖いんだって。え、本当にどこに着くかはまだ未定ですか。未定じゃない。
わかんないけど。私は社長にちょっと本社の現場間にひとまず 2,3 ヶ月井村さん借りれないですかねって話したけど、私きついかもみたいな。え、そ大丈夫だって。わからん。架空の1年5ヶ月はどんな仕事内容してたんです？営業とかってことですか？いや、個人事業主ってもう営業兼職人みたいなもんだよね。どっちもやってたんですか？やっとったよ。へぇー、一人親方で動くみたいな。そうそうそう。あ、そうなんだ。じゃあいろんなことができるようになったわけですね。まあ別にそんないろんなことやってないけど。え、ここに戻ってきて何かをやりたいっていうのはないんです？ない。だって悔いが多少なりとも悔いがあったわけじゃないですか、辞めるってなった時に。うん、その時はね、今はもうない、冷めとるわ。冷めとるわ、ダメだ。1年4ヶ月空白の時間って、社長は江村さんが辞めるってなってから、うん、辞める時もしっかり話できないまま終わっちゃったし、うん、とか言って。で 誰が言っとった？社長が。俺と、うん、話できなかった、しっかり。あ、もう俺もなんとなくしか言わって、あ、辞めるって言ったのは、前が言う、そうやって言うならよっぽどのことだよな。そうそう、最初ダメって言われて、ダメだって言われて、まあ、止められたけど、まあ、それでも俺はもう辞めますみたいな、うんうん、あ、じゃあまあそこまで言うなら分かったわみたいな感じ。あ、そっからも1年以上会ってなかったからね。そう、連絡さえ。そうなんですか。そうなんだよ。で、まさか恋人の別れ方みたいな、なんかで、びっくりした。たまたまその昔工事させてもらったお客さんの、うん、アフターで行ったお客さんが井村さんの話になって、私井村さんの話聞いてたら分かるってな、ボロ泣きしてお客さん、お客さんの前で、まあ、それ教養のネタだろう、それ絶対。え、ない、ない、ない、ガチ、びっくりやね、本当に。そう、うちで元々俺のお客さん、そう、元々井村さんが。あ、そういうことね。井村さんってこういう人だよねって言って、まあ、この建築業、うんうん、まあ、建設業でこんなきちっとした人いるんだって言ってましたよ。そのこと言ってまあ、いいだけど。で、私も直属の上司ですごいお世話になっててって言って、今でも井村さんがいなくなったことがなんかもうやっぱ思い忘れてましたけど、うんうん、泣かんねよ、泣きそう。いや、トラタカ最高、トラタカ最高、泣け泣け。本当になんかその話したらボロボロ泣けてきちゃって、でその話を本社戻ったら、いや、もう本当ちょっと話すと泣けてくる。で社長に、いや、井村さんの話出てきて泣いちゃって、なんだそれみたいな。社長って井村さん連絡取ってるんですかって聞いたら、うんうん、いや一回も取ってないみたいな。え、みたいな、え、戻ってきてほしいですかって言ったら、欲しいけど、それは戻ってきたら最高だけどって言って、なんで連絡取らないんですかってちょっと社長怒って、うん、え、好きなんですよね井村さんのことって言って、だったら連絡取ってくださいって言って、好きなんですよね。でお茶子さんがあれなんだ、きっかけで。あ、それはあるね、うん、社長とまた井村さんが連絡取れるように、う、まあ、きっかけの架け橋を作ったみたいな、まあ、そう、まあ、背中を押されたみたいなのもあるんじゃない、多分社長は。それはもう俺から連絡することないじゃん、まあ、まあ辞めた側からってあんまりできないですよね、やっぱそこら辺は、うん、そうはないし、はっきり言っとったもん。辞めてその他の人とも連絡取らないっていう感じで俺おったから、それを一時 LINE してきたからね。そしたら本当それの本当は翌日連絡するって言ったんだけど、うん、その2日後ぐらいに多分電話来たんだろう、うん、社長から。社長から、だもう社長に催促したもん、え、井村さんに電話しま、あ、約束したんだわ、うんうんうん、分かった今日俺社長に電話するから、うん、で頑張るみたいな感じで社長言ってて、うん、絶対電話してくださいよみたいな。いや、なんかやっぱりカップル、どうしようみたいな。1年以上も連絡取ってなくて、連絡してもらうか調べられたらどうしようみたいな、どうしようって言ってて、いや電話してくださいよ、好きならちゃんと戻ってきてほしいな、ちゃんと気持ち伝えないとダメですよって言って、告白か、多分ね、なんかさっから聞いてるとそんな感じだね。なんか社長は振られた側な感じだよね、今の感じだと。社長みたいに怒る、間違いない、これ見たらギャーってなるかもしれない。そんなのに言ってくれてんだみたいな。その後ここみんな呼び出されて、もう一回もう一本動画撮られるかもしれない、言われるかもしれない。結果話聞けた、え、でも聞けた、結論として嫌になったってことですよね。そう、嫌になって辞めたけど、でもやっぱ社長とのその情があって今回戻ってこようって思ってくれたわけですよね。まあまあ情っていうか、うん、絆というか、やっぱり何かあるから。だって本当に社長のことが嫌いでこの会社が嫌だったら何があっても絶対戻ってこないじゃないですか。そう
セクハラだけ嫌だね、うん、それは今も変わってないんでちょっと気をつけてくださいあそこ今も健在なんで社長のセクハラに関しては健在なんでそこだけは視聴者の皆さんはね分かってるからね社長がセクハラってことはそうじゃあ女子にセクハラしとるのはなんかありえるじゃんありえるって言ったら言い方おかしいけど、うんうんうん、その世間一般的に、はいはいはい、男が女の人に、はい、男が男にするまあまあやばいでしょ間違いないどういうことってちょっといやでも社長どっち路線みたいな冗談ですけどまあまあその、まあ、最後の一声かなでもその一声のきっかけを作ったのはおちゃこさんだもんねじゃあそうそうてってれーてってれー本日の MVP みたいな感じいやでもよかったそれをしてくれてたのは嬉しいなうちは知らないとこで結局動いてなんかねいやなんか最近店長になって会社をよくしようって本気で思うようになってそしたらやっぱ井村さん必要だなって思った必要だなそこが結びついたでも社長も欲してるならもう戻すしかない、うんうん、確かにね社長も頑固だからねできるそうそう恥ずかしがり屋さんなんだそう恥ずかしがり屋さんで頑固だからやっぱ自分から一声行くのはなかなか勇気がいったんでしょうね多分そんな感じで、はい、なんで来週から井村さんが戻ってきてくれるのでまたちょっとね社内の雰囲気も変わるだろうねちょっとそうだなうんよくねいい方に多分雰囲気が変わると思うのでちょこちょこ多分動画にも出てもらいますのでいけ NG NG じゃないか今日こんだけさらし出しといて間違えただいぶさらけ出して NG とかないNG だってもうこれ以上何を話すのそうあのぬれ替え道場のモットーだもんね包み隠さずだもんね、はい、全てをね、はい、そう隠し事ばっかじゃん包み隠し事怖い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 やめて隠し事やだやだ視聴者の皆さんないよね隠し事なしだもんねこの会社すべてねいいところ悪いことを含めて全部さらけ出すっていうのがね社長のスタイルなので確かに今日はちょっとこのような感じで井村さんにいろいろと質問攻めをさせていただきました、ね、ちょっとグダったけどそう、うん、でもいい話が聞けたと思うなんで今後もまた多分ちょこちょこと動画に出ていただくと思いますので皆さんご承知おきをよろしくお願いいたしますはい、で、あと何だっけマッチングサイトのやつをやってくださいあその説明わからんあ誰もわからんじゃんあどうしよういいじゃん、こう出してもらえばこうやってここに出てますマッチングサイト説明がわからんからここマッチングサイトマッチングサイトもう始まってますねはい、うん、ここに出てると思いますのでよろしくお願いします、 お願いしますであと「なりかえ道場」のチャンネル登録その他もろもろ足場班大谷ちゃんうん、と会社員大谷の日常佐々木ファミリーチャンネルもみなやってますのでぜひ登録の方よろしくお願いします。しますせーのまた見てねー